今午前4時30分、これから山手線一周に向かいます。他のメンバーはランニングですが、小生は歩きで約50キロ。まずは目黒に向かいます。最初のチェックポイントの五反田駅に到着しました。時刻は4時42分ですから、22分ここまでかかってます。先は長い。五反田駅通過。今大崎手前1キロくらいです。桜の名所目黒川をポタポタ歩ってます。ちょっとなんとなく寒い気もしますが、まだ体が温まってきてない感じです。御徒町まで、あと12、3キロだと思われます。とりあえず御徒町でビートルズの宝蔵さんたちと合流して大塚に向かいます。大塚には米次郎さんが待ってますので、彼がそこで合流してさらに目白方面へと駒を進める予定です。なかなか月が幻想的な風情を醸し出しています。真正面の、ピカピカのところが大崎駅です。この先です。はい。どこで写真撮るだろう。わかりませんから、上まで上がります。今、大崎駅の改札に向かってます。汗かいてるのに寒い。このチェックポイントで写真を撮らないと構造さんに怒られちゃうんですね。はい、大崎駅の入り口に着きました。証拠写真